これからは仲間同士だ。よろしく頼む。そろそろ行くとしようか。そうだな。よし、行くぞ。バルディア城へ。どうだい、エルヴィン。オイラのこと見直した？清流騎士団のレオンに誘われ、エルウィン、ヘイン、ローガの3人は帝国に身を置くことになった。その目的は強力な一国による大陸統一であり、そうすることが戦争をなくす早期手段だと信じたからである。己の理想を貫くため帝国に協力するエルウィンだが、同時にそれは今までの仲間を敵に回すことであった。聖剣ラングリッサーを手に入れるためバルディア王国を探すが、深い谷にかかった橋でかつての仲間レスターと対決する。
いかなる力であろうと扱いこなしてみせよう。どうしようもねえ奴だぜ、エルウィンはよ。レスター、あまり悪口を言うものではありませんよ。彼には過ぎたことをぼやいても仕方ありません。今はいかに帝国からラングリッサーを守るかを考える時でしょう。そうよ。帝国がラングリッサーを手に入れちゃったらどうなるかわかるでしょ。そう怒るなって、それくらいわかってるよ。しかし困りましたね。帝国がバルディアに向かうのをどうやって止めるか。いい考えがあります。バルディアへ向かうにはライリムの谷を越えるのが近道です。そこを渡るには吊り橋を使うしか方法はないのです。キース、まさか。少なくとも時間稼ぎになります。その間に私と姫とで手分けをして兵を集めればバルディアに向かう部隊を組織で、ただしこの作戦を誰が指揮するかです。俺に任せとけって。お前たちの手が空いてねえんじゃ俺がやるしかねえだろ。
レスター殿。気にするな。俺とお前の仲じゃねえか。しかし、かたじけない。レスター殿。おい、まだ橋は落とせねえのか。思いのほか丈夫で、予定より手間取っています。急がねえと帝国の奴らが来ちまうぞ。レオン、バルディア城までは遠いのか？まだはっきりと場所が分かっているわけではないが、俺らがその辺りに着く頃にはレアードってやつが探し当てているわけか。その通りだ。それにはまずこの橋を渡っておかねばならん。レスター様、帝国軍が現れました。くそ、もう現れやがったか。工作兵、作業を急げ。大変だ、橋を壊そうとしてるよ。厄介な。ここを落とされればかなり遠回りをせねばならん。今ならまだ間に合う。みんな急ぐぞ。ジェシカたちもラングリッサーを狙っているんだ。遠回りしている暇はない。一気に。敵は意外と少ねえ。橋が落とされる前に蹴散らしてやろうぜ。よし、突破するぞ。来るぞ、迎撃準備。お任せください。敵を食い止めている間も破壊作業は続けろ。